真をどのタイミングでリードさせて打つっていうのが全くつかめない。だから二重振り子の状態から下半身だけ先にリードさせて打ちましょう。で、打てる人は、はい、こんにちは、藤井さんのルークです。今日はズバリですね、二重振り子ですね、ちょっと遅いかなっていう気もするんですけど、二重振り子っていうのがまあ巷で結構ちょっとまあ話題になっているワードから最近はなんか投げ縄みたいなのになってきたんで、それをまあ富士山ゴルフ的につなげてしまいます。上達していく中でそれはこうすごい大事なイメージとして、取り入れてほしいんですけど、二重振り子ってどういうことなんて言ってしまえば、この手首ね、ここに一つこうやって振り子があるよね、クラブをクラブフェースを開いたり閉じたりっていう、これがまあ言ったら二重振り子なんで、一つの振り子がここにあって、で、もう一つの振り子は今度は肩やね、この首を中心として肩をこうすると これが二つ目の振り子やね、で、この手の振り子と肩の振り子をこうやってコンビネーションさせるのがゴルフスイングですよっていうことで、まあ、まずはこの第1の振り子で打つのと、で次これがこれ第2の振り子やね、これを両方、うまく使うのが、まあ、二重振り子っていうことなの。これはね、あの練習していく過程ですごく大事、本当にこうこの振り子でカチンと打てるっていう練習と、今度はこの振り子で打てるっていう練習と、その2つの振り子をつなげてっていうのも、これ見てるとそれを2つを大きくつなげることで、これって結局なかなか下半身っていうのは今度使えない。じゃあって下半身はどうなるのっていうと、この二重振り子で考えると、下半身はこうやってこうリードして開いてしまいましょう以上みたいになってきてしまうわけで、これって単純にちょっと上手い人が二重振り子だけやるとこれ打てたみたいに見えるじゃん、けど、まあ、初心者の人が二重振り子でゴルフ上手くなってきました、でも行き詰まってスイングのサイズっていうのが、手が地面とこれ今平行じゃん、バックスイングで、この平行から平行ぐらい、こんだけここまでのサイズなら、二重振り子だけで打てる、でこれは何でかというと、さほど、まあ、フットワークを含めた下半身の動きもそんなにいらないからね、でもここにもう一つクラブをもう散々言ってるけど回してくるっていう、回して打つっていう動作を入れないと、下半身をどのタイミングでリードさせて打つっていうのが全くつかめない。だから二重振り子の状態から下半身だけ先にリードさせて打ちましょう。で、打てる人は実はこの要素がスイングの中に入ってる人なので、二重振り子からこの投げ縄状態みたいなのに入ってくるのがゴルフスイングってのは一番難しくって、それを前に言ったようにテニスラケットを使えばこんなに簡単っていうことはやってて、でもテニスをラケットを使わないでやるんならどうするかっていうと、アドレスしたとこから上でまずこうやって回してほしいの、そうで、ゴルフスイングってこう今自分の頭より上で手が回ってんじゃん、この方向が手の方向がここへ変わったらこっちの方向に変わってるっていう、こう回ってるのに、こうやるだけでこっち方向に変わったじゃん、これを利用したいの、こうやって、だからアドレスしたところからある程度真上に投げて、ぐるぐるって回して回って回って回って打つみたいな、これでボールがどこへ飛んでいこうがとりあえず構わない、
こうやって上からアドレスしたところから真上に上げて、回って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 って打てるようになるっていうのがすごく難しいけど大事。そう、だから順番でいくと、まずは本当に初心者の人なんかはこの振り子から、この手首のね、はい、この振り子から入って、これを胸、今度は胸の振り子を覚えて、はい、で、次に胸と手の振り子をつなげる、はい、ここまで来たら、これを回す、はい、うん、前から、はい、回していくっていうことで当てられるっていうこの3段階でね、はい、うんうん、この前から回していこうっていうところで急に下半身の動きみたいなのが大きく入ってきたじゃない、うんうんうん、だから下半身リードみたいなのは、うんうん、そもそもクラブをこう、はい、こうやって回せなければ、うん、回して当てていくっていう感覚が出なければ、うん、下半身をどう使ったらいいとか、こう普通にまっすぐこう上げといて、はい、次下半身リードですよっていうものじゃないからね、うんうんうん、あくまでも状態をそう使うんであれば、はい、下半身は勝手にそうやってリードしちゃいますよねが正しい、うんうんうん、リードしていく方向ね、そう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 、おのずと使い方もある程度、うん、上の使い方が分かってくればできますよっていう、はい、はい、結局ゴルフスイングってどのスイングで当て感を養うかなんだね、うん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 、要はどんなスイングでも当てれるのは当てれるじゃん、うん、でややこしいのは、うん、そっちの振り方で当て感を磨いてしまいましたかっていうのが残念。ああ、そういうことか。そう、はい、だから他、はい、別にいろんなパターンとかがあるけど、はい、例えばこれでも当て感としては養えるわけよ、はい、ところがこれで当て感を養うとこんな無様なことになるよね、うんうん、もっと言うとこれでも当て感は養えるわけよ、うんうん、だから気をつけなきゃいけないのは正しい動作で当て感を養うってことが大事。どんな振り方でも当たるからこれでいいんやって言ったらそれはそれで一つの答えだからね、うんうん、それも間違いではない、うん、当たる以上間違いではないんだけど、はい、理にかなってますかっていうと正しく遠くに飛ばすっていうところからは外れてるっていうやり方で皆さんは当て感を養ってしまうわけ、うん、難しいから当てられない、はい、はね、うん、私にとってはこの方が優しい、それはみんなそうなんだ、うん、でもそれになんでうまくいかないかっていうとその当て感、あなたのその当て感は間違っていますってことやからなんで正しい当て感はこれで養ってくださいっていうことなんです、はい、うん、この動作で当てられるようにならないと正しい当て感が身につきませんっていう、それが投げ輪の要素、そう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 、多分投げ縄スイングで投げ縄投げ縄と投げ縄か投げ縄ということで、はい、はい、ちょっといろいろ最近はクソ真面目にやってます。ありがとうございます。すごく難しいけどやってみる、はい、すっげえ難しいよ。ウィーウィーウィーバーン、そうそうそう、いつまでも大変だね。ちょっと遠いよ遠いよ俺が立ったとこはどうだろう。これは、でもこれはいるわ。あ、ここやなっちゅうのはいる、いるよなあ、いるよ、ここから始めとったら遠いわってなる、そう。はい、はい、あ、ここから、はい、こう上げる、はい、こうやって、はい、こうやって、こうやって、はい、あ、分かった、投げる、はい、そこでぐるぐる回す、見とってもいいよ、全然、はい、
もう3回目やっちゃう。心理的にもきついとか、その他の要因がすごく大きすぎるから難しいっていう部分もあるんだけど、もう一度この形のままヘッドを戻してきなさいって言われればスイングが小さくなればなるほど優しいじゃん。大きくなればなるほど難しいんだよ、こんなの当たり前で。はい、真面目すぎる。え、真面目すぎる。いいえ。これメガネかけとんでな、真面目に見えるね。字が見えないんです。